はい、皆さんこんにちは、ファミツアップコレアカンタイガー桜井です。ファミツアップコレアカン宮本です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はですね、ランプの魔人、ランプのマリーダ、はい、ランプのせいランプのせい、ランプのせいだね。ランプのせいのマリーダさんに、はい、挑戦してみたいと思います。今日はですね、ね、あのファミツアップの精霊のね、マラソンさんちょっと今日精霊お休みなんですよ。まあ、お休みかは分かんないですけどね。そう、途中で来る可能性もある、はい、可能性も今ね、なんか向かってるらしいんですけど、急いで向かってると、ちょっと、まあ、間に合わないでしょう間に合わないでしょうということで、じゃあ早速ね、挑戦してみたいと思います。はい、いきます。いや、これはい、なんだっけ、ランプのせい、なんていうの、マリーダかな、マリーダか、マリーダはついについにあの運営さんが、うん、オセロが強すぎると、うん、対策してきたモンスターなわけですなるほど、魔人キラーっていう、そうですね、ここ魔人キラー、相手が魔人キラー、はい、進化前が魔人キラーで、進化後が魔人キラー M になるのかな。なので、魔人族は控えましょう。だからオセロオッパで突撃はちょっと厳しいのかなっていうでもやっぱオセロの火力だったら瞬殺できんじゃない、攻撃される前に。あ、確かに確かに、いけそうかな。あ、でも確かにビットンの攻撃が痛いからね。さ、そこのステージはこのビットンが結構あの破壊できないね、シビアな位置にあるんですけれども、はい、この攻撃が痛いと。あ、あと新ギミック、そう、扇風機扇風機、でも扇風機はこれ実はシールドっていう、はい、そうですね、シールド扱いです。おい、竹橋は魔人じゃん、あやばい、そういえば、そういえばこれね、ちょっと皆さん真似しないで、これ真似しない方がいいです。まあ、これね、やっぱりあの何やっちゃいけない例っていうのもね、そう、紹介していかないと見てください、今1万1000くらってましたからね反射レーザーで。さあ、で、ギミックがですね、ダメージオールがメインギミックなんですけれども、1面しか出ないっぽいんで、はい、まあ、無理してというか、そんなにあのダメオで固める必要はないかなと思います。あとブロックもなんか割かしあります。割りかしもだいぶあるような気がしますけどね。そうですね、最終とかなんかちょっともう後で行くと思うんですけど、すごい人に扇風機があって結構面白いです結構面白いです。そう、あと、貫通封じ、反射封じか、反射封じが出てきます。反射封じランダムなんですかね。ランダムですね、結構雑魚敵が、ランダムで出てくるっぽくて、はい、まあ、反射レーザーだったり、あのこのエアロスだったりね、はい、鳥さんだったりするので、いや今、うん、西郷が扇風機に座れるんで笑っちゃったそう、この一応扇風機が、敵の攻撃が集中しがちなところに来るんですね、うん、なんで、まあ、ここには、まあ、座れない方が本当は多分いいんだと思うんですけど、なかなかね結構範囲が広くて座れないっていうのが難しいん で、 そ、 うです、ね、そんなに気にしなくていいと思います、うん、で、まあ、シールド扱いとはいえ、破壊する必要もないと思います。今の攻撃もそうなんですけど、扇風機がある方に拡散を打ってくるという、いろいろ打ってくる、そう、ひどいよねひどい話だよね。何もできないからこっち吸って、ほらほらほら、こっちの方に相手集中攻撃、うん、これが痛い。まあ、でもこれ実はあのファールシっていう有名な方がいるんですけど、あの反逆の打点師ファールシです。ファールシ有名な、はい、彼がいるとなんか程よい男なんだ、うん、なんか程よい位置にあるんですよね、はい、あ、そうだね、ボスの位置ちょっとエナジーサークルが、はい、当たるぐらいのポジションに吸い寄せてくれるので、はい、アザって、そう、アザってなるんで、はい、もうフレンドとか持ってる人はそうですね、いるといいの、ファールシをご同行させるとかなりいい感じだと思います。なるほどなるほど、はい、ファールシに付き添いお願いすると、うん、付き添いお願いします、どう、 SP としてみたいななるほどですね、ファールシ、まあ、そう、本当にルシファーいると楽になりますはい、あ、そう、ルシファーのことです、はい、さあ、ですね、今結構サクサク進めてきちゃったんですけれども、はい、わりかし一面からボスっていう時があるので、あの安定クリアをね狙う場合はね、一面でちょっと S を貯めた方がいいと思います。そうですね、あんまサクサク行きすぎてたまんないと、うん、きつくなる時、最後でやられる時があってね。お、これ扇風機あ、まあプニかな、プニで、よし、で、このね、そう、ちょっと言ったか分かんないですけど、このねビットンの攻撃が痛いんです、これが。あ、
今言いたかったっすね、はい、このここのステージは、そうこの面この3面中ボス戦は、扇風機に座れてビットンが恋してくるっていういやらしいステージになりますのでいやらしいステージ、はい、なんで、まあ、ボス、はい、結構早めに処理しないとね、じわじわ削られていく。そうですね、まあ基本どこでもボス優先ですね、ここは。ザコも強いからね、なんかそう状況によるというか、あ、状況判断による。基本ボス優先で大丈夫だと思います、うん、お、キンハーだ、あ、痛い痛い、あ、すいません、うちのタッキーがうちのタッキーが攻撃ないんで、ちょっと無難に行きます。はい、扇風機アタック。扇風機、もうクソ硬いんですよそうね、お願いします。あ、これでキンハーで、あー、もうシナが強いですね。直ドロー。おー、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、いい色だあ、いい色だ、いい色ですね次はボス戦かな。ボス戦が、上に出てきます。なんで、このちょうど真ん中上ぐらいに配置添え、そこら辺に配置できると多分楽になるとは思うんですけれども、扇風機に結局吸い寄せられるとね、横にあるから。そう、まあ、でも1ターン目結構こう口なので引っ張れがち、入れたらいけるか、いけるのか。野村先生の義経、おいしょ。あ、うまい。あ、うまい。あ、強い。あ、これ強いですね。オッケーです。あ、上級道路、あ、強いありがとうございます。あ、されるされる、あ、される。うわ、もう、これはもう、これかわいそう。あ、お、口の引っ張った方が安牌かな。いや、いいよ、これで入れそう。なんかよいしょ、おーし、うわ、強い。いいだろう、さすがドン。ドン強いですね。で、これは、まあ、プニーいますね。プニーします。プニー。ここはね、あの、まあ、プニーだったり、すいません。あ、プニーったね、今ね。大丈夫。タキファー足が。これ、落雷あるから。あ、そうか。カミカの方は落雷がつくんで。あ、強い強い強い。あ、いいっすね。よし。さあ、これ、2ステージ。よしつに爆発 SS ですか。いや、それは進化。カミカは貫通化。あ、そうだ。貫通化だ。このボス側向かっていいです。ここね、センス1個使おうかなと思いますので。なんか、滝がしゃかな。そうっすね。滝がしゃちょっと、強ポジ良さそうっすね。筋肉持ってたから強いな。やっぱ壁寄りにいるんで、キラーとかもいいのかな。ギミックもなんか。そうですね。ビットンが1面、ビットンじゃないや、ダメオが1面、あぶん、ちょっと、ブロックに翻弄された。だから今思ったんですけど、マフージのポルトスもあるんじゃないかな。あ、ポルトスいいっすね。って今思いました、うんうんうん、で、これ打ちますね。お願いします。ボルトスがあの爆発 SS に魔族キーラー多分まあ2、300万出る、うん、300万出ないから200万強、200万、あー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 、吸われた。滝足はすごいことになってる。滝足はすごいことになってましたね。食らった後に吸い寄せられるというもう拷問っすねとんでもないことが起きました。とんでもないと。よいしょ、よし、やれず。こんなブロックがやらしいね。あ、でもこれ次は右上ですね。そう、右上です。最後入れそうな予感がする。いや、この最後のダンジョン見てください。ちょっと面白い位置に扇風機あるんで。これちょっと扇風機のいい感じの方にいるかもしれない。ほら、この扇風機どうやって壊せとね。まあ、こう打っちゃいますね。シルドリカでまあ壊せるんですけど、まあそこまでする必要はないかなっていう。ここにあ、ここにあったらもう壊せないから。確かに、もう元々埋まってるしか。あ、やりすぎた。300万、ちっちゃいすぎたな今の。いや、これやりすぎですね。やりすぎたな。もうだってね、せっかくあの露出に連れてきたのに。そうですね。あ、これ決めちゃっていいのかな。決めましょう。はい、はい、さあ、という感じで結構あのなんだろうな、油断してるとやられるステージなんですけど、基本的に周回はしやすい方が思います。ちょっと今みたいに集中しながらやってれば、うん、まあ魔人が一体いても大丈夫なんですかね。まあ入れない方がいいです。魔人にはこれはちょっと見すぎました。気をつけましょう。はい、そう、こいつは魔人キラーを持ってるんですけど、相手も魔人なんですよね。そうです。だから盗賊殺しっていう、そうそう、キラーがミントと一緒っていうでミント確かアジンのアジンキラー、アジンキラーですよね。だから同じなんかあれなんですよ。白亜来い。お、そうだ、これ白亜出る可能性が
あると 50%、 なんかそう出るか出ないかだから 50%、 そうそう、ああ 50% でしょ、2分1だから2分1だから結果は、ね、丸か×かみたいな。いや、出なかったですけど、出なかったですけど、まあ、うん、そしてこんな感じで、まあ、さっき言ったように、うん、ルシファーいたらもちろんいいんですけれども、あとこのやっぱ西郷とか、義経みたいな、キラー持ちだったりとか、さっきのポルトスとかね、結構あのやっぱりダメージオールが一面なんで、うん、割と好きなモンスターを連れていけるかと、気にしなくていい思います。サクラも良かったかな。サクラいいですね、うん、やっぱりあの白亜想定で回りやすいステージなので、うん、まあ、基本的に何だろうな、まあ、僕この今こうリボンいるんですけど、このパーティーで回ってますね。これにフレンドレシファーとかで、なるほど、ちょっと白亜出てきてもいけんじゃないですか、いけそうですね、はい、パーティーでやっております。そう、これからの氷に白亜対策をしていかなきゃいけないっていう、そうですね、まあ、白亜狙いだったら、うん、白亜対策をした方が、うん、まあ、安心というか、安心で、ね、もしもいきなり来ちゃった時に、まあ、でもそういう対策してる時に来ないんだよね。そう。なんか遊びに行ってる時に出てくるみたいなね。なんかすっごい遊んでるパーティーで、そう、僕とか多分オセロさんで、オセロさんで行ってる時に白亜出てきちゃって、これどうすんだ。そう。これどうすんだ。そういう感じ。なる可能性があるな。なんで白亜狙いの人はね、ここ新しいステージなんですけども、うん、このマリーナ自体がね、あの貫通キラーだったかな、確か。貫通アンチワープマジンキラー。なの で、ね、そこの子を運気化にするついでに白亜狙い行ってみてはいかがでしょうか。いかがでしょうか。というわけで、はい、いかがでしたでしょうか。今日はね、ちょっとババドンさんやっぱり間に合わなかったし、やっぱババドンさんがいないからだって今ね10分ぐらいで終わっちゃった。そうですよ。でも僕が、はい、そう、竹下は本当はダメですよ、入れちゃダメなんだけど。そう、そうですね、ババドンさんが竹下姫持ってるんで使って、はい、僕がなんかね、うん、つくよみとか、そう、つくよみとかで一緒にやりたかったっすね、あれ。そうですね。さ、何をマジに連れてきてるんですか。なんで、ちょっとやりたかった。言えなかったっすね。何やってんすか。はめるといい。いつものように、はい、ハミツアップ YouTube チャンネル、いろいろね面白い動画たくさんありますので、他の、タイトルも面白いものがありますので、よかったらそちらも確認してみてください。お願いします。ですね、スマートフォンからご覧の方は、この下の説明文ら辺のところに、登録用の URL がございますので、そちらからご登録お願いいたします。パソコンからご覧の方はこの辺左下の方に、登録ボタンがあると思いますので、そちらからよろしければご登録お願いいたします。お願いします。お願いします。というわけで、ね、今日も楽しくやれました。楽しかった。明日以降は楽しい。よし。楽しい。楽しい。バイバイ。マジに連れてっちゃダメだよ。抱き足とか。